はい、木の店さん木です。今日はですね、長尺の長いね、一枚板の塗装になります。これ木は青森ヒバの一枚板ですね、長さがですね、3950ですね、4メーターちょっとね、かけたぐらいの長さになります。そしてこっちがね、末口の、まあ、あの上の方になるんですけど、ここで、幅が50センチで、ずっと大体、まあ、50センチから50センチちょっとかけたくらいでずっと来てですね、真ん中がちょっと狭くなって、こっちで47センチですね、470、そしてあと大体また500ぐらいの、幅になって、一番幅の広いところで550ですね、そういう一枚板になります。そして厚みが40ですね、厚みが44センチになります。原木の位置取りとすればね、まあまあ、原木の木のね、中心はだいぶ離れたところなので、ね、芯持ちでもないですしね、なのでこの厚みでね、この長さの割にはまあまあ素性はいい方かなと思いますね。そんなに本当にね、ちょっと順反りといって、清表側にこう長手方向にちょっと弓矢みたいに反ってるぐらいで、なんか状態は今のところはね、すごくいいですね。はい、で生き節の方もね、こうやって大きいのね、生き節が入ってたりとか、ここはね、朽ちたところを埋めたりしてますね、埋めたとこですね。あとまたこう生き節がね、こう点々とあって、そのね、生き節の周りがまたこう木が少しね、動いてて、そういう風なこう景色になりますね。ここも、節がね、朽ちたところを埋めてますね。はい、全体的にはこう節の板の中にね、こう木が、板目のね、木がこうあって、こう節があるたびにちょっとグッとこう動いた木が周りにできて、でまた節があって、少し木が動いてっていう、その繰り返しの中で、ちょっとこう元口の方に来ると、もう少し木がね、少しこう動き始めた感じの、なかなかいろんなね、表情を持った一枚板ですね。はい、はい、それではね、今から植物油のね、オイルをね、塗装していきたいと思います。じゃあお願いします。まあまあね、重いですよね。そんなに重い木ではないんですけど、やっぱ長さがあるんでね、はい、でも大体こうやって一人でこうグッと持ち上げるくらいにはね、そんなに支障ない重さなんですね。はい、キューラーがね、こういう風な感じで、まあラフなサンダー仕上げと思ってもらえればいいですね。まあ、それでもね、こうやってオイルをね、一塗りするだけで、こうヒバのね、この色がぐーっとね、出てきますね。木裏の方はこういうふうにね、こう朽ちてたりするところはボロボロならないぐらいに、表面ね、ちょっと接着剤で膜を張った程度で止めてるだけなので、中はね、引っ込めて平らにはなってないですね。この辺もそうですね、ここも朽ちたところが、まあ、表面はしっかりね、平らにパテ埋めしてるんですけど、こういうふうにね、これはもう中の分までぐっとこう、もう指が中に入るぐらい深く入ってますね。もうそのままちょっとこう接着剤のパテを表面に少し塗ってるっていうぐらいですね、その程度の処理の仕方になってます。はい、割れはそうですね、割れもそのままですね、この辺まではパテで止めてますね。木自体がね、すごいね、白木で、それをね、こうオイルをね、こう塗るだけでここまでね、色上がりするんですね。まあね、ヒノキとこれもやっぱりヒノキ科なので、ヒノキとはね、すごく似てるんですけど、もうちょっとやっぱヒノキよりも色が
こう出てる感じはしますよね。そうですね、ここも欠けたところをね、もうそのままこのまま仕上げてますね。はい、木裏はねこんな感じです。こっちから見るとこういう風な感じで、すごくね木裏もいいですよね。はい、木裏の方はね、以上です。はい、あとねじゃあ木表の方ね、反対にして木表の方を塗っていきます。木表の方も、サンダー仕上げですね。こっちもサンダーで仕上げてます。今ねここの部分が朽ちたところをね、塗るとねどういう風になるか見てみてください。こういう風な感じで、さっきのね塗装されてなかった状態と比べるとまた雰囲気がね、塗ることによってこう違和感はね当然ないですし、逆に、ね、いい感じになって仕上がってるかなと思いますね。この辺のね生き節もしっかりね塗装で色がね乗っていい色出てますね。いたとすればな、大体なんかこの辺から少しねまた木が節がね少しないところで、そうですね、またそしてこの辺が木がね少しこう動いたところになりますね。はい、こういう感じですね。ここはねずっとこう割れが入ってますね。割れが入ってるところを、ここをね パテで埋めてます。だから割れはそのまま、ね、見えます。割れてる跡は見えるんですけど、やっぱりこう長い分ね塗装は時間はかかりますね。でもねやっぱりいい色が、ね、出てますね。本当に渋くて、でヒバのねやっぱりこの肌感というかね、こう質感がやっぱりすごくいいですよね。そうですね、小口の方もさっきねこう塗装される前はこう割れが結構目立つようなね見え方してたんですけど、やっぱ塗ることによってね割れてるところはね消えはしないですけど、だいぶこう あんまり目にね絡むようなことはだいぶなくなったかなと思いますね。はい、そして、耳の方ですね。耳の方もね、そうですね、皮がね結構皮剥いだだけの状態で残ってたりとか、なかなかまあまあ状態はなんか良さそうですね。そんなに削り込んでね、こうグラインダーとかで深くね削るような削り込んでね木が出てる感じもそんなないですし、なんか耳の状態はすごくいいんじゃないかなと思います。そうですね、この辺こっちの方が少しね
もう少しあれですね、整えた感じにはなってますけどね。でも違和感はないですね。ヒバは耳がね、ヒノキもそうですけど、結構耳の部分がね、こう大きい割れがあったり、細かい割れが無数にこう縦に入ってたりとかね、なかなか仕上げるのが手間がねあったりかかったりして大変だったりするんですけど、このヒバはそうですね、皮耳のところのね割れって本当に目立つ感じのやつはでこれぐらいですね。結構ね、入るものはもうこういうのがもう無数に入ることが、ね、よく見かけるんですけど、これはこのぐらいですかね。結構状態はいいのかなと思います。そうですね、大きい割れとすればこの辺ぐらいですか。はい、ここにちょっとね甘皮が残ってたりするところもあって、すごくアクセントになってていいんじゃないかなと思いますね。はい、カウンターの方でね、1枚板、青森ヒバの1枚板、今オイルで仕上がりましたけど、すごいねいい色で、ぐーっと塗装する前と比べてもね、本当に透明のねオイルを塗っただけですけど、ここまでねぐーっとこう色が出て、ね、雰囲気が、ね、出てきたかなと思いますね。はい、まあこれは本当にもうカウンターですよね。カウンターに使っていただきたいなというところですね。もう本当に1枚でねこういう風な感じで雰囲気あるんで、もう本当にシンボリックな、ね、カウンターカフェとかでもいいですし、お家でもね長くね使うようなカウンターにはねおすすめですね。はい、うん、なかなか本当に仕上がりよくねできたと思います。本当にこう見ててね、なんか飽きないですね。そんなに木が込み入ってたりとかするわけじゃないんですけどね、本当になんかこう色とね、なんかこう深みがね、なかなか本当にこの板はね、なかなか本当面白いですね。はい、あとそもそもがやっぱりこう青森ヒバっていうと、この樹齢がとにかく細かい、やっぱり樹齢が高くて、この年輪の幅ですよね、やっぱりそれがこう塗った時の細かさっていうか、オイルとか塗った時のね、こう渋さとかこの深みって、やっぱりそういうこういうね、この年輪幅見えますかね、やっぱりこれってなかなか本当にやっぱりすごく長くね、育った、ゆっくりゆっくり育って、本当に100年200年、本当に200年ぐらいは普通にこれはね行ってる木ですよね。こんなに細かい、ね、小口から見てもこういう風な感じのね一枚板なので、やっぱりそれぐらいずっとね長い間育ってた木なので、やっぱりこういう一枚板にした時もね、本当にその存在感というかね、深みというか、本当にグッとねこう出してくるなっていうのが本当に感じますね。はい、いい感じでね、オイル仕上げができたと思います。青森ヒバの一枚板をオイル仕上げしてみました。ご視聴ありがとうございます。